いの歴史は繰り返させません。争いはやめてもらわないと。ロランス役、行きますよ。3000年待った夢が叶う。実戦の夜が来たようだな。今は戦うしかありませんが、行きましょう。ロザミア・バダム注意、出る。下がれ。お前の出る幕ではない。手を貸せって言ったのに勝手だな。このこと前に出てくる。どこの能天気だ。行きます。行こか。行こか。まだ来るのか。負けるわけにはいかない。お前は倒すべき敵。そうなんだな。私の自由にさせてもらいます。ハロハロ。相手は私です。思いだけでも力だけでもダメなのです。そんな風に呼ばれるような使い方、僕はしません。
残念ですわね。せっかくお会いできたのに、もうお別れなんて。危ないところでした。でも、もう大丈夫です。おとなしく抵抗をやめてくれればいいのに、そうもいけないみたいね。よっ！私を不愉快にさせたのはお前か！よっ！余裕を与えるわけにはいかない。そう。お互いの居場所に戻りましょう。ここはあなたにはふさわしくないわ。出るぞ。一人残らず撃ち落としてやる。看護してる敵だぜ。面白い。よくも見つかった。落ちろ。これからどう転ぶかはわからないな。でも慎重に行けば大丈夫なはずさ。もう少し骨のあるやつだと思っていたがな。我々の力、その目に焼き付けるがいい。やりました。この調子でいきますよ。あなたは私の友達を撃ったのよ。何も変わらない。ただ時が流れていくだけの暮らしには耐えられなくなるんだよ。紛争に巻き込まれたみたいですね。これからどうしよう。なんだ、行くあてがないのなら同行を許すぞ。一時的にギンガナム部隊に加えてやろう。まあいいですけどね。
あんまり乱暴なことは控えてくださいよ。争いはやめてもらわないと。ロランス役、行きますよ。任務了解。出撃する。私、エルフィープル、よろしくね。チャンスは最大限に生かす。それが私の主義だ。行きます。作戦は滞りなく進行しているか。任務を継続する。援護します。前期括弧に展開してください。シミュレーションと同じだ。いけるぞ。ここ離れてくださいよ。そこをどきなさい。行きます。私も戦場に出たんだから、覚悟はできています。各部隊、準備いいな。行くよ。よっ。はよはか。負けるわけにはいかない。やらなきゃ。僕がやられるんだ。ここを抜けられると危険ね。守りに入ります。危ないことして。どうしたんです？怖い声を出して。この流れを変えることができるのは私くらいのものだ。手ぬるいな。私が手本を見せてやる。行きます。戦いに勝ちたいのであれば、ここは私に任せるべき。敵排除を確認。任務を継続する。悪いけど手加減はしないからね。やはり興味深いな。そのモビルスーツ、私のために役立てるべき。何言ってるんですか。あなたはそんな理由で戦いを仕掛けるんですか。その技術、俗人どもが扱うには荷が重い。私が使ってこそ価値があるものになるだろう。敵確認。迎撃します。高きことを。行きます。危ないところでした。でももう大丈夫です。作戦は滞りなく進行しているか。任務を継続する。
自分勝手すぎるわ。一度引くことで見えてくるものもあるということだ。一番私も世俗での生き方を忘れているようだ。やりました。この調子でいきますよ。さすがだな。お前の戦闘技術は当てにしている。その力、俺の戦いのために利用させてもらう。戦いは間に合ってくれよ。我々の力、その目に焼き付けるがいい。みんなに邪魔させないから。一番。そっちがその気なら、こっちだって。戦場は遊び場じゃないんだ。下手なことしてると死ぬよ。ハロハロ。話し合いの余地がないとするならば、ここがお前の死に場所になるな。一番。転ぶかは分からない。でも慎重に行けば大丈夫なはずさ。敵はまだ来るのか。負けるわけにはいかない。安いな。そこか。植物が。黒歴史は制御できる。我々は強力な切り札を得たのだ。一番。危ないところでした。でももう大丈夫です。さすがだ。お前の戦闘技術は当てにしている。やりました。この調子でいきますよ。味方がやられた。これ以上やらせないんだから。力であれば状況の打開は可能。手を抜くな。敵はまだ来るのか。負けるわけにはいかない。せっかく仲良くしようと思ってたのに、もう知らないから。ここ。
さすがだ。お前の戦闘技術は当てにしている。白い悪魔、そんな風に呼ばれるような使い方、僕はしません。危ないところでした。でももう大丈夫です。全ての戦力を叩き込まねばならんところまで来ておるのか。さすがだな。お前の戦闘技術は当てにしている。行きます。もう私が直々に相手をしてやる。やりました。この調子でいきますよ。私が出よう。茶番はここまでにしたいものだな。予想以上だ。無傷で手に入れたかったが、撃墜せざるを得んようだな。一番諦めるならすっぱり諦めてくださいよ。未知の力が怖くなったのだろう。黒歴史に滅ぼされる前に壊したいと今になって考え直したのではないか。野蛮人にしては頭が回るようだ。無駄に暴れないようにしないと。作るのって壊すより大変だもんな。こいつら俺たちのことを知っていた。どうやら我々は狙われているようだな。どうする。生き残るには戦うしかないぞ兄弟。戦うことは否定しませんよ。ただ命を無駄に奪いたくないだけなんです。乱暴しないんじゃなかったんですか。部門の家のお方が約束をたがえるのですか。戦場では誰しもが闘争本能に火がついている。話しかけるだけ無駄というものだ。そんな、僕は諦めませんよ。離れてくださいよ。全力で来い。お前にガンダムファイトを申し込む。you
危ないところでした。でももう大丈夫です。君たちは立派に戦ってきた。だが兵士の定めがどういうものかよく見ておくんだな。よし、出撃準備にかかれ。戦場での油断は死を招く。気を抜くな。隊列を乱すな。一人の勝手はみんなを殺すことになるぞ。援護に入るぞ。味方に落とされるなよ。うまくいったからって調子に乗ると命取りになるんだよ。たった一手でやってくるとはな。やりました。この調子でいきますよ。行きます。貴様の腕前、見せてもらうとしよう。置いてきぼりを食らっちまったな。減るぞ。行きます。ターゲットを確認、速やかに排除する。やっ、ランバラル、戦いの中で戦いを忘れた。気を抜けない。俺がティターンズと知ってちょっかいをかけてきたのかい。気には立てん。敵か、それとも味方か。油断のならない奴もいるものよ。気持ち悪いのが治るのか。白い悪魔、そんな風に呼ばれるような使い方僕はしません。ちょっとうまくいったからって調子に乗ると命取りになるんだよ。自分の命を狙ってくる者は敵。死にたくなければ戦うだけだ。離れてくださいよ。退屈しのぎにはちょうど良いわ。貴様の腕前見せてもらおう。敵に回る機会？まあどっちでもいいさ。俺にとっちゃお前さんも蹴落とす敵だ。敵はまだ来るのか。負けるわけにはいかない。行きます。
でももう大丈夫です。こう焦ったら損するよ。気をつけな。今日限りお前とは師弟の縁を切る。味方が多ければ戦いが楽になる。そのことだけは素直に喜べるね。敵に余裕を与えるわけにはいかない。行くぞ。行きます。その戦い方、それでは人の信用を失っていくぞ。与えられた運命を生きるのは嫌だ。僕は僕の力で未来を得るために戦う。行きます。危ないことして。ここを守りきらなければみんな来られる。戦ったって何の解決にもならないってこと、どうして気がつかないんですか。行きます。離れてくださいよ。誰も死なせない。ここ、黒歴史は制御できる。我々は強力な切り札を得たのだ。気をつけな。白い悪魔、そんな風に呼ばれるような使い方僕はしません。まで諦めるわけにはいかない。ここで仕留めてみせる。どうして戦いを続けるんです。無駄な犠牲が増えてるんですよ。暴れないようにしないと。作るのって壊すより大変だもんな。まったく誰も話を聞いてくれないなんて悲しくなっちゃうな。そりゃあそうだろうさ、ローラよ。命を懸けているというのに敵の話など聞いていられるものか。戦いになる前に交渉するしかないだろう。戦わずにどうこうしたいというならばな。
駄な争いはやめてもらわないと。ロランス役、行きますよ。訓練は十分にしている。落ち着けばその成果を発揮できるはず。セシリー・フェアチャイルド、出撃します。はい、離れて戦いよ。そこか。抵抗する気か。いいだろう。まだ来るのか。負けるわけにはいかない。あなたのような人が世界を破滅に導くのです。もう戦いはやめるんだ。君が正しくて僕が間違ってるのかな。諦めちゃダメだ。諦めたら終わってしまう。与えられた運命を生きるなんて嫌だ。僕は僕の力で未来を得るために戦う。暴れないようにしないと。作るのって壊すより大変だもんな。援護します。前期カッコに展開してください。あなたの相手は私です。離れて戦いよ。何も変わらない。ただ時が流れていくだけの暮らしには耐えられなくなるんだよ。そこか。行きます。白い悪魔、そんな風に呼ばれるような使い方僕はしません。なんだこの優しさ。安らぎだけじゃなく強さを感じる。お手伝いします。離れて戦いよ。そこをどきなさい。ハロ。私も戦場に出たんだから、覚悟はできています。危ないところでした。でも、もう大丈夫です。うぬぼれないで。でないと、命を落とすことになるわ。
よそ者など頼るものではない。我らムーンレイスが全て片をつけるのだ。私の感情で戦闘を乱されてはたまらないと言っているのよ。行きます。よっ。だからこそだ。地形人の力など借りずとも我々は自らを守る力がある。でも助け合えるならそうすればいい。僕のことは受け入れてくれたじゃないですか。それは貴様がムーンレイスだからだ。そんな狭い領権だなんて。やっ。のこのこと前に出てくる。どこの能天気だ。これからどう転ぶかはわからないな。でも慎重に行けば大丈夫のはずさ。やられているわね。帰ったらちゃんと整備しないと。こうだといいんだけどな。あなたの言い分もわからなくはないですけど、でも分かり合おうとすることすら放棄するなんて、それじゃダメですよ。
なたは黒歴史をその手に蘇らせようというのか。危ないことしいけないか。新しいものは受け入れるんだろう。危険な技術と人間を同列に扱うなど。そして行きます。そこか。やとして システムの赴くままに共に死す。それも面白いと思わんか。ローラローラー。ここだ。この男、ザルティル。ここでやられるわけにはいかないな。なんとか切り抜けないと。戦いによって勝ち取られた世界はまた新しい戦いを呼んでしまうんだ。協力するって。あまり一人で無理をするものではなくてよ。ありがとうございます。なんかこういうの嬉しいもんですね。このこと前に出てくる。どこの能天気だ。別路なら俺が切り開いてやる。どういうことだ。お前ほどのファイターが。行きます。そこか。白い悪魔、そんな風に呼ばれるような使い方僕はしません。僕の予感通りできる人みたいですね。ガンダムファイト国際条約第2条、相手のコクピットを攻撃してはならない。行きます。後で見せてもらいたいわ、あなたの戦闘データ。戦いによって勝ち取られた世界はまた新しい戦いを呼んでしまうんだ。お前もガンダムファイターなら正々堂々勝負しろ。勝負だって言うなら戦場で戦う必要なんてないじゃないですか。そんな分からず屋は切ります。行きます。全力で来い。
そんな風に呼ばれるような使い方、僕はしません。僕の予感通り、できる人みたいですね。この程度でやられるか。なんでそんなになってまで戦わなきゃいけないんだ。綺麗にしておかなければね。鳥に笑われます。危ないことして。あんまり無駄に暴れないようにしないと。作るのって壊すより大変だもんな。危ないところでした。でももう大丈夫です。すごいわね。後で見せてもらいたいわ、あなたの戦闘データ。月光町である。こんなことをするから誤解されるんですよ。乱暴な人間に人はついてきませんよ。人と人とがな、そんな簡単に分かり合うなんてな、できるわけねえだろ。僕の予感通り、できる人みたいですね。敵に余裕を与えるわけにはいかない。行くぞ。やったやった。あなたが頑張ってくれたおかげかしら。この調子なら余裕も出てくるわね。行きます。そのモビルスーツも危険な力を持っている。見過ごすことはできない。機械は人助けの道具にもなります。戦うばかりじゃありませんよ。ハロハロ。そんな絵が出たか。放ってはおけない敵のようだな。見せてもらいたいわ、あなたの戦闘データ。不思議だ。あなたにはこう引っ張られるような感覚がありますね。戦いの中で人は己の中に闘争本能を蘇らせる。それが動物というのだろうが、人類は歴史を重ねているのだぞ。ハロハロ。戦うと元気になるな、ローラー。死を意識するから生きることが実感できる。その先にあるものが破壊だから、黒歴史は封印されました。違う。命を繰り返すためには戦い続けなければならんから残っていた。自分勝手な解釈をするな。
様は戦っていると。あなたがいるからでしょう。私は人間だぞ。封印されたままというわけにはいかん。戦いの歴史は繰り返させません。もう一度封じられるか、このギム銀河ナムを。私という剣を失えばムーンレイスなど瞬く間に蹂躙され、消え去るのだ。剣は闘争本能の赴くままに振ればよい。それが我らの繁栄につながるのだ。もっと来い。鞘のない剣はいずれ我が身を焼き、全ての人に向けられます。そんな剣も野望もこの僕とホワイトドールが砕きます。純粋に戦いを楽しむ者こそ、自分を捨てて戦える者には。力で相手を従わせる時代はもう繰り返さなくていいんです。僕たちは種族を超えて分かり合える、手を取り合って生きていけるんですから。